海外では1000円の価値がどれだけあるのか調査。アメリカだと1000円で何ができますか？今高いから、例えばハンバーグ食べに行きたかったら2000円ぐらい。食事はできない。オーストラリアね、高いんですよ、マジで。タバコは絶対買えない。大体ね、3000円、4000円ぐらいなんですよ。お酒も、いや、絶対無理ですよ。大体白ワインはね、1700円。いや、マジ意味わかんないんですよ。ワインには 29% のワイン税と 10% の消費税がかかるので高い。日本でね、生ビールと、メガハイボール買って、もう1000円超えなかったんですよ。もうパラダイスなんですよ。T シャツでここでユニクロで1000円でしょ。でもそのフィリピンのどうなんですか？高い。高いよ。ブランドみたいの、日本のブランドみたい。だから日本のがいいんだよ。お金だったら。お金だったらね。稼ぐならやっぱり日本。いっぱい稼げてフィリピンで持って帰ってお金持ち。たったの1ヶ月で。そう。フィリピンになったらもう日本に戻る。フィリピンはマンション持ってる。日本は団地なの。フィリピンにいたらボール好き。もう泥棒入っちゃった。